もサクサクミルクの赤崎です。はい、必要です。よろしくです、はい、じゃあ今回こちら混ぜそば専門店恵比寿豚麺早稲田店でございます。はい、恵比寿豚麺3月16日にオープンしたばっかりです、うん、というわけでね、はい、説明してみましょう。こちらの、早稲田駅、まあ、東西線早稲田駅の1出口から、まあ、本当に2分ぐらいで着く場所なんですけども、うん、はい、店名の由来がですね、あの店主さんが、まあ、本店の店主さんが恵比寿駅で昔バーをやってた時に出したラーメンでお店を新しく出したというのが。ああ、なるほど。そうなんですよ。由来？由来、あの恵比寿だ、恵比寿駅にはないんですよ。別に。ああ、なるほど。そう、まあ恵比寿。そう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 、今この辺にあるだけで、で本店があるのこちらです。千葉県のですね、大網白里市というところにありまして、まあ、70キロも離れたところで今回新しくお店を出したという、早稲田はちょっとこの辺ということであんま差はないけどね。なるほどね。駅から近い。まあそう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 。由来はあの駄菓子じゃなかったんですか？駄菓子、豚麺じゃないです。別に違いますね。天然のお菓子。で基本的にはこの味玉豚麺と豚麺なんですけども、今回味玉は入れずに台を、選択、しておりますということでね。はい。そしてこちらです。うん、豚麺の第970円、全部一応マシマシなんすが、ここで気をつけていただきたいのがですね、通常ニンニクは入ってませんで、はい、ニンニク入り無料、マシは50円、マシマシは100円ということで、はい、あのマシにすると、ニンニクだけ有料ということだけ、はい、覚えて帰ってくださいね。というわけで豚から、まあ、言いましょうか。ザ・ホロ豚ということでございますね。ホクチ豚じゃないですよ、ホロ豚ですよ。そりゃそうでしょ。自分で言ってるし、言し、あの小ぶりながらもね、あの角煮のようなホロホロ加減がうまいぞよっていうことでございますけども、そして上に乗ってるこの油なんですけども、はい、ちょっとこれいつもと違いますね。ややですね、醤油よりも渋みを感じる油なんですね。まあまあ、ストレートに言うとちょっと苦みはあるような、ちょっとこうダンディーな油なんですね。そこがちょっとこうオリジナリティあるね。そしてね、かなりのシャキ度を誇る食べ応えのある野菜なんですが、あーどんどん食っていきますね。まあマシマシもできるんですけども、これね混ぜそばなんで、これこれ、あ、混ぜそば、これ混ぜそばですよ。ここまでラーメンだと思ってね、見てらっしゃるけど、あ、返しをねちょっとテイスティングしていきますけども、いやいや、かけちゃえばいいのに、ね、まあかけますけどもね、やはりね、あの強烈な醤油というよりはね、こう渋みのある味わいなんでね、なんなんだろうな、ちょっとね、後ほどまあスープ見ていきますけども、まあ、まずはね、お野菜、混ぜそばだよな、これ混ぜそばっす、はい、スープあります、あります、多少、ね、多少、本当に、まあ、ね、あります、あります、でも鮭野菜というのはやはりね、つぶつぶの荒々しい黒胡椒とガツガツ感、これがうまいっていうことなんですね。お分かりかと思いますけども。あ、というわけでこのスープ結構あるあ、思ってたより混ぜそばじゃない、すごいでしょね、いろいろとあるよね、いろいろあるよね。まずスープ量多いのと、普通のラーメンのスープどんどんあるでしょ。いや、これだからスープな、あの混ぜそばしかない、混ぜそばしかない、混ぜそばじゃないです、専門店なんで、すごいな。でなんかそばつゆぐらいね、だしの効いたあの濃さの、まあタレというか返しなのかな、独特だな、ほんとに、すごい。まあ別に混ぜそばだからって汁なしとは言ってないしね、ということなのかもしれないね。そんな、混ぜそばにですね、ニンニクを次々と投入していきます。個人的にはですね、あの味よりもですね、香りがいいニンニクという印象をお持ちになり、あ、すましましたということで、はい、マシマシにしたんですか、ニンニク。あ、これ肉マシマシで、ございやす、へい、すごい、麺ね、これスープを吸収したとも焼きうどんみたいな、そうね、UFO、 今、まあ、今ちょっと話題だけども、マキシマムザホールの話だからね、おーと、ズームインした、いやいや、あるのよ、あるのよ、あの、わかるけど、VTuber の、うん、そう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 、VTuber のね、うん、一噛み一噛みに弾力を感じる小麦感の強い麺、これはね、これが千葉の店かと思うぐらいね、混ぜそばっぽくなってきましたね。千葉あるある、千葉、いやいや、なんか千葉ね、竹岡式っていうラーメンがちょっとポツポツと出てて、竹岡式はめちゃくちゃスープが黒くて、そこが見えないぐらいの、まあ、スープなんです。それにちょっと似てる、そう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 、いや、もともとは富津の梅の屋っていうお店らしいんだけど、戻ります、完食した後に、うん、ポットが出てきて、ちょ、なんすかこれ、テイスティングしていきます、なんこれ、うん、ちょっと、イワシスープでした、すっ
つくもさんじゃない、九十九里浜ね。九十九里浜、つくもって呼んじゃいがちだけど、千葉の九十九里、九十九里の、そうううまい、めちゃめちゃうまい。もう魚の香りがもう全体にどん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 広がってきて、もうこんな状態ですもん。口の中がもう次々、サバかな、イワシです。画像はイワシです。これ画像サバ似てるけど、イワシというふうに思ってる。スープ足しても濃いです。そうこんな感じなんですよ、エビス豚麺。いや、いろいろと面白く、そして美味しい。マジマジで898だろ、よし90でいいじゃん。いや、あの90までではないかなという。ギリ90、あ、うわ99、行き過ぎよ。見てきたでしょ、これまでも。何が99かは。いや、そんなにわかんないっすよ。そんなにわかんないっすよ。あなた次第だから。言われてたけどね、この前ね。あ、そう。あの、面増しして、マシマシしてたら、基準のマシマシ度が全然わかんないからダメじゃねっていうコメント来てました。いや、みんな思ってる。全部統一しなきゃ。このシステム立ち上げたその日にも。あ、思ってました。思ってる。いやー、そこら辺は愛嬌でちょっとご覧いただきたいという。私は大にしなかったんですよね。しろよ。ちょっと、まあ穴が多いということでね。というわけでね、まあ、早稲田は最近非常に激戦区なんで、恵比寿豚麺もぜひね、繁盛していただきたい。これは早稲田なんですね。あ、これは早稲田店です。恵比寿豚麺。あ、本店が千葉なんです。千葉です。はい。の早稲田店だね。そのうち、恵比寿にも支店を作るということらしいんで、できたらまた行ってみたい。ごちそうさまでございました。恵比寿you